たんですが、アメリカでも少ないスパイダーマンを使ってらっしゃるキャラの方 で前作の、マーブル VS カプコン3の頃からスパイダーマンを、はい、まあ、先方において使ってらっしゃるタブからしてスパイダーマン好きなんでしょうね。そうなんですよ。前回クボツガーデンというね、クボツガーデンに無許可で、はい、行った大会があったんですけど、後で許可取りに行きましたあったんですけど、あれでも、スパイダーマンのマスクをかぶってですね、はいはいはい、出場されたという、まあ、スパイダー愛にあふれる男、スパイダーマン、スパイダー愛、これこの方も海外で非常に人気あります、はい、やっぱりレアキャラ使いっていうのはすごく、海外でも人気が出るかなっていうところはありますね、なんかレアキャラで壇上に上がってくるとやっぱ歓声が違うもん、はい、うん、なんかそのためだけに弱キャラ使って頑張って壇上行くのは相当気持ちいいよね。まあ、確かに気持ちいいですね、うん、おっとこれテク見せましたね今、確定弾から生交代をしてコンボとかなり詰めてます、うん、基本的にこのゲーム、交代はやっぱり硬直があるので、はい、コンボ繋がらないんですけど、今これ確定ダウンで、相手が動けない状態からダウン拾い技で拾えるという、まあ、スパイダーマンならではのコンボですね。これでいっちゃうの、これこれいけますね。ワンコンボで結構いっちゃいますね、これね。いっちゃいますね。ただ、まあ、うん、今使ってるバージルっていうキャラクター、このキャラがですね、体力85万なんですよ、はい、で一応まあ基準値としては100万なんですけど、100万のキャラのがこのゲーム少なくて、だいたい実質90万ぐらいなんですけど、90万ぐらいだったら、まあだいたいどのキャラも2ゲージ使ってディレイドすれば落とせる体力なので、だいたい2ゲージあったらワンコンボでいっちゃう。そうですね、すごいシビアなゲームですね。まあでも3回触らなきゃいけないんで、少なくとも、はい、1キャラに対してワンタッチで殺し切ったとしても、その後またキャラ出てきますから、はい、でもさっきの回避不能のやつとかもあるんでしょ。回避不能っていうのはさっきの倒した後のと、はい、1キャラ目倒して次の人が出てくるときに、はい、回避不能の技を、一応でも確定っていうのはほぼないですね。何個かあるんですけど、そこからも回避できる。ちょっと出現時もちょっと細かいんですけど読み合いがあって、はい、ちょっとシステム的なお話になっちゃうんですけど、うん、出てきてこう来るじゃないですか、はいはい、でこう空中で着地するまでに何もしないと投げ無敵がついてるんですよ、うん、はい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 。だから、さっきみたいにこう空中投げをつかむことができない。やられてもそうできない、うん、ただ何かしら打撃で暴れちゃうと、はいはい、その瞬間から投げ無敵が消えるので、うん、投げが確定しちゃう。なるほど。だそこは暴れるか暴れないかの読み合いが一応あります、うん、さて、なんか入ってくる人何試合勝負、一応まあ 3にしましょうか。 3試合にしましょうか。じゃあ2試合選手でやりましょうか、はいはい。さあ、このまあバージルっていうキャラクターもですね、非常に強キャラと言われているキャラでして、で、まあ、マーブル VS カプコン3ってアメリカがすごく、まあ、強いって言われている、まあ、実際強いんですけど、うん、ただアメリカではバージルの評価って結構最初低かったんですよ、うん、あ、そうなんだ、はい。ただ日本では明らかにこのキャラ壊れてるだろうっていうような評価で、で、まあ、先日行った無許可で行ったボツガーデンっていう大会で、まあ、日本人バージルすごく多くて、バージルの、まあ、動きをみんな海外の方が見たんですけど、そこからやっぱりアメリカもバージルやばくねみたいな、だから珍しく日本から発信したキャラクターっていう言っても過言ではないのかなと。それ珍しいよね、はい、向こうでもまあ弱くはないけど、そこまで言うほどじゃなくないみたいな、そういうレベルだったんですけど、バージルは本当にクボツガーデン以降、アメリカでの主要キャラ比率として飛躍的に上がったので、なんか前作だとかなり強いキャラだったよね。前作いない。違うバージョンアップする前、いや、いないです、バージルいないです。バージルいなかったっけ。アルカプからアルカプからです。あれごめんなさい、勘違いして、全然違うけど、ダンテじゃないですかね、多分。ダンテか、ダンテです。はい、バージルとダンテは、うん、デビルメイクライというカプコンが出していた、はいはいはい、アクションゲームのキャラクターなんですけど、はいはい、まあ、あ、非常に別のキャラか。そうです、ダンテのお兄ちゃんです、うん、あ、お兄ちゃんがバージル、ね、で、まあ、バージルはすごい強いって話を聞いてたから最初。そうですね、ダンテも前回すごく強くて、今回もまあ割と強いんですけど、うん、まあ、一応カプコンがその人気投票やってたんですね、はい、ウェブで。で、その人気投票の中で誰を出してほしいかみたいなアンケートで、うん、まあ、バージルはほぼぶっちぎりみたいな感じで選ばれてたので、まあ、満を持してのアルティメットで登場みたいなキャラクターだったんですけど、
どうですか、ちょっと試合の中でこう、はい、これはどうなってるからどうなってんだみたいなところがあります。とりあえずあの、はい、フーバーが今オンライン対戦して、はい、あの感触を聞きたいですね。あ、うん、なるほど。今もう日本選手いただいたので、とりあえずじゃあ1回これで、まあ、メスパさんは、はい、ありがとうございました。また久保オッズで、うん、活躍を見せてください。どうですかフーバー、日本のオンライン環境というか、なんか触った感触は、あ、プレラグはある。